それではデュエルスタートです。はっはっ、どのカードにしましょう。ユーウェイお手伝いかわいい見えるこのように押す聖地鉄水ファイロイヤルバニーです。ここです見えるはっ、それでは届かん。はいはいそれでは届かん。このようにシュッはいおお悪くない甘い差し湯がちスキューがちゲイボルクオルタナティブ厳しすぎる。逃がさない燃えるような火がほらほらやった時間に足りないんです。せっかく呼んでくれたのに。そこだ上げていくわ。高ぶるわ。打ち抜いてあげる。やりますね。お手伝いとっても強たいようだ。ほらなんすか見上げなさい。だから外出は NG なの。かぶるわ。ほら思う存分やっていいのね。まだ決着がつかないの。侮っていたかしら。聖杯が私たちの狙い。そうさせてちゃう。少しはしゃぎすぎたかしら。お出かけね。猫の国が近づいたわ。ここね。おやすみなさいね。俺も落ち着く。いい感じよ。張り切っていきましょう。とびっきりのバカンスにしましょう。深き眠りの門の彼方、天行き交うは星々の帆船、雲の帳の摩天楼、猫くつろぎし聚落、神々の宮、いたつか荒野の絶景。訪れしマロードは去りたしとは夢願わず、ドリームランズ。それではデュエルスタートです。どのカードにしましょう。ユーウェイ
はい。文句なしです。この程度やればいい。邪魔者にはそろそろご退場願おうかしら。これなら語源では全ての楽を飲み込むはしら。消えなさいサラスバティ・ベルトアウト。そのようにされる。見上げなさい。面白い。カードに強じすぎたか。さあ燃えるような舞台がお好みなのね。ぶち抜いてあげる。決着がつかないの。侮っていたかしら。高ぶるわ。少しはしゃぎすぎたかしら。思う存分やっていいのね。邪魔者にはそろそろご退場願おうかしら。これなら語源では全ての楽を飲み込むはしら。消えなさいサラスバティ・メルトアウト。ほらクライマックス。ボルテージ最高ね。これで終わり。出直して。それではデュエルスタートです。どのカードにしましょう。やればいいんですよ。覚悟を変えよう。はい。もう一つ。カードに強じすぎたか。さあ燃えるような舞台がお好みなのね。ぶち抜いてあげる。上げていくわ。お手伝い。痛いのに会いたいのに。好みと何かけて貫いてあげる。見上げなさい。これではほらどうかしら。私は負けぬ。ほら
見上げなさい。私は負けぬ。残念。せい。認めていないんです。思う存分やっていいのね。打ち抜いてあげる。邪魔者にはそろそろご退場願おうかしら。これなら語源では全ての楽を飲み込む星が消えなさい。サラスバティ・メルトアウト。いい流れにこのまま踏み潰す。見上げる。いい腕だ。難易度 A。 よく見なさい。なるほど。くぐった。そこだ。甘い。聖杯が私たちに狙える当然の出来。それではデュエルスタートです。はっやっ対どのカードもユーウェイ本気なの。はっ甘いロイヤルバニーです。お兄さんこちら。えいはっせいそこはっ光よ光の力にクラクラする。良き手札かと。そのように残念。せい展開準備。見えてます。輝きは空に陸に海に。いいえ輝きは一人こそ。ブライト・エハングウェイ。強制退去です。なんという良き手札かと。惜しい。どのカードこの程度文句なしです。差しうがち突きうがちゲイボルクオールカラシブ。危ないな。はっそこリア充だろうなこの人。これは私にとっての幸せな記憶。ラーマ様の勇姿は今もなお我が胸に。行って体の邪悪。やるじゃねえ。やるじゃねえ。良き手札かと。良き手札かと。ならば見せよう我が広間を。一気に攻めましょう。勝負運がありますね。カードが楽しめましたか。
それではデュエルスタートです。良き手札かと。セイフ。どのカードもしません。ユーレイお手伝いにロイヤルバニーです。セイフ。甘い。惜しい。セイフ。ここです。熱剣。継承です。セイフ。まったく強制タイプ。私が倒れ。良き手札かと。はい。やっはっはっ。やればいいんです。やっ仮の力にあります。展開準備。なるほど。ロイヤルバニーです。惜しい。ここで甘い。される。惜しい。無理をさせてやがった。愛を知らない悲しき竜、ここに星のようにパーク。出てくる前に倒しましょう。ここまでとは。受けてみな。カードに強じすぎたか。燃えるような舞台がお好みなのにまだ決着がつかないなんて侮っていたかしら。上げていく。ほら見えてるぜ。おっと。ボルテージ最高ね。さあ蹂躙の始まりよ。聞くがよい。万象は汝の名を指し示した。極死の羽、首を断つか。あずらい。これで終わり。出直して。それではデュエルスタートです。はっせいやっどのカードもし
ましょう。ユーメイどうかな。あがめよ。カードに強じすぎたか。カードに強じすぎたか。あがめよ。さあ、燃えるような舞台のぶち抜いてあげる。悪夢お手伝いね。あがめよ。ほらやっ株がやっ見上げなさい。たまらないわ。そうでなくては。愚か。ほら高ぶるわ。やっほらたまらないわ。思う存分やっていいのね。難易度 A よ。よく見なさい。まだ決着がつかないなんて侮っていたかしら。残念。嵐は過ぎた。箱舟よ、地上を照らせ。我はゾハール、世界継続の大祖なり。喜びは今希望とならん。ドアズアーク。少しはしゃぎすぎたかしら。お出かけね。猫の国が近づいたわ。夢心地よ。それをなさらないで。もう起きなくちゃ。いいでしょう。参ります。一気に攻めましょう。何手伝えせばいいので。そこだ。よくない流れです。構成解決。ロイヤルバニーです。やります。よし、はいはい。あがめよ。押し切るのみ。カードは楽しめましたか。それではデュエルスタートです。どのカードにしましょう。ユーメイやればいいんでしょ。
甘い甘い押すはっここです甘いモンスなるほど押すロイヤルバンド押すお手伝いね。ここですハードされる甘いやっ展開準備ここですバカな甘い輝きは空に陸に海にいいえ輝きは一人こそブライトエハングウェイカード文句なしすぎたかせいはっ光の力おい肉様。はいどのカードもそのようなはっ有名文句なしですはっほら押す面白いカードに興じすぎたか燃えるような舞台がお好みなのね。吐くのはいいかしら。まだ決着がつかないの。侮っていたかしら。お手伝いね。あげていくわ。はっほらほら。さーてこの聖杯で何をしようかしら。ほらほらやりますボルテージ最高ね。さあ蹂躙の始まりよ。邪魔者にはそろそろご退場願おうかしら。これなら語源には全ての楽を飲み込むはしら。消えなさいサラスバティ・メルトアウト。少し走りすぎた。お出かけね。ふんわり夢気分。おやすみなさいね。さて何かもう起きなくちゃ。それではデュエルスタートです。はっ
ません。ユーメインお手伝いね。セゴスロイヤルバニーです。甘いもうちょっとやれるよね。そこちゃこれは参った。良き手札良き手札かと。はい。おあいにくさま宴会準備こっちです。どうか見守りください。なるほど。はっここです。はっ強制解除。ダメかな。たまりません。輝きは空に陸に海に。いいえ輝きは一人こそ。ブライトエハングウェイ。輝きは空に陸に海に。いいえ輝きは一人こそ。ブライトエハングウェイ。戦闘とても良好です。カードは楽しめましたか？